見つけたぞ、クソガキ。貴様が、あの時ヘラヘラ笑わなけりゃ小紫は死なずに済んだんだ。うわっぱなおって、お父ちゃん処刑じゃ。死ねえ、うわっぱ。男、逃げて。あなたまで死なないで。わしの前から消えろ。そして教師を一家に立てついたそばへ。